どうも、アメコミリーグメンバーの佐藤ピリオドです。皆さんステイホーム、一緒に頑張っていきましょう。今日はですね、青島文化教材社さんから出てますジムニー60分の1スケール、こちらをですね、なんとマッドマックスの、に登場しそうな車みたいな、まあ、あくまでも風でございます。もう実際に、完全再現ではございませんけど、こういう車をウォーボーイが乗ってんじゃねえかなっていうのを、再現してみたんで、そちらぜひともご覧ください。それではどうぞ。青島さんから出てますジムニー、こちらをですね、もうマッドマックス風の車に変えてみたいと思います。これでもね、十分可愛らしいんですけど、これを64分の1のジムニーをマッドマックス化しています。使う材料といたしまして、まあ、ジムニーですね。そして、自作で、ミキシングで作ったこちらのエンジンですね。これ後で塗装していきます。そして 3mm のプラボですね、プラボと 1mm のプラ板ですね、こちらを使ってどんどんマッドマックス化していきたいと思います。まずはですね、このプラ板で、まあ、目のここにですね、いかつい、ね、敵が前に来た時とかにこう上げるチリトリみたいなやつ、ちょっとね作っていきたいと思います。この高さなのでこのくらいですね。ここにこう来て、こんなもんですかね。これをね、何個も量産していきたいと思います。こんなのがね、作ります。いいですね。これがもうちょい引っかかってます。さあ、5枚作りました。ここからですね、ピンバイスで穴を開けて、3mm のプラボを通して、1つにしていきたいと思います。ちりとり完成しました。続きまして、こことこちらのサイドにですね、穴を開けてこれをはめ込みたいと思います。さあ、塗装の方を終えて、今こんな感じです。いい感じですね。ブラックメタルと黒サフ拭いて、こちらシルバーメタリック拭いた後に、下デルの、ちょっと赤茶みたいなやつをね足して塗りました。ここからですね、今度はこちらを使って汚していきたいと思います。これだけじゃマッドマックスじゃありませんからね、汚してナムを頑張ります。
で、綿棒か。窓が汚れてるんですけど、ワイパーで拭いた感じにね、仕上げていきます。 いいですね。そう、なんとか完成いたしました。マッドマックス風の、ジムニーです。こちらです。あ、いいね、いいですね。いかがでしょうか。ちゃんと動きますよ。いや、ぐしゃっとね、こういい感じに汚れております。いかがでしょうか。こちらも感じです。でちょっと雨が垂れてきたね、感じになって、こんな感じどうですか。タイヤもねしっかり汚れております。いかがでしょうか、あ、いいですね、この感じね、楽しかったです。非常に楽しかったですね。またこういうのどんどん作っていきたいと思います、また写真の方もあげますんで、皆さんチャンネル登録もよろしくお願いいたします。さあ、いかがだったでしょうか。怒りのピリオドロードでございますね。マッドマックスジョージミラーすごいっすよね。75で未だにあのなんかこう、まあ見た方しかわかんないと思うんですけど、怒りのデスロードってね、まあ、2015年ぐらいに出た作品なんですけど、未だにあのなんかこう若さというか、今溢れるエネルギーがそのまま映画にぶち込まれてるっていう。けどジョージ・ミラー、ベイブとかハッピーフィートみたいな、ペンギンやったり動物のベイブは豚ですから、ああいうね、この振り幅がすごいのがジョージ・ミラーのすごいところでございます。私も今ネットフリックス、アマゾンプライムのアドベンチャータイムずっと見てます。そんな感じでぜひとも皆さん、ちょっとね今回物がないのはですね、あの秋葉原工作室って普段お世話になってる、プラモの製作所でに預けちゃってますんで、ちょっとないんですけども、ぜひともチャンネル登録、そしていいねとか、コメントの方もお待ちしております。ぜひともよろしくお願いします。以上、アメコミリーグ YouTube チャンネルでした。